りはするな。あとは私がやる。己ちょこざいな。終わりだ。祈る。やるな。かの者に力を。俺の剣を受けてみまた強くなったぞ。バカだ。エルサは何？バルドがやられるとは。我が領地内での勝手な振る舞いは私が許さんぞ。帝国の騎士団を追い払いましょう。領主様の軍だ。リアラ殿、またお迎えに参ります。なんとか終わったな。助けていただいてありがとうございます。私は、光の神殿の巫女、リアナと申します。俺の名はエルウィン。当てのない旅をしている。偶然この村に滞在している時でよかったよ。エルウィン様。本当にありがとうございました。なんとお礼を申し上げればよいのか。いや、そんなかしこまらないでほしい。それより怪我は？大丈夫です。エルウィン様の方こそ。俺は大丈夫だ。それより、エルウィン様っていうのは照れくさいな。エルウィンでいいよ。それなら、私もリアナと呼んでください。さすがエルウィン！かっこよかったよ。ヘインも助けてくれてありがとう。リアナが無事でよかったよ。皆さん、怪我はありませんかな。一度は退けたとはいえ、いつまたあの者どもが戻ってくるとも限りません。とりあえず、ありがとうございます。よろしくお願いします。それなら早く出発しようよ。暗くなってきたし、おいらお腹も空いてきたしさ。もう、ヘインたら、そろそろ出発しましょう。では、屋敷へご案内します。エルウィン？リアナ。眠れないの？ああ。私もなの。戦いなんて初めてだったから。でもね、私嬉しかった。エルウィンが私を守ってくれたから。ありがとう、エルウィン。俺が頑張らなくっちゃな。
レイガルド帝国軍からリアナを救ったエルウィンたちは、村に救援に駆けつけたサルラス領領主の勧めで彼の館を訪れた。しかし辺境の一領主でしかないローレンにとって、強大なレイガルド帝国に狙われているリアナを守り続けることは不可能である。話し合いの末、光の神殿の巫女であるリアナを帝国から守るには、エストールにある光の大神殿がいいという結論になった。エルウィンたちはローレンの館で一夜を明かし、リアナを護衛しつつエストールへと向かうことになったのである。力になれず申し訳ない。リアナ殿を守ろうにも、あの帝国が相手とあっては。それにしても、まさかこの前の襲撃がリアナ殿個人を狙ったものだったとは。帝国がリアナさんを狙うのは何か特別な目的があるからだと思います。最近の帝国は各地に侵略を行っていますから、おそらく軍事的な理由でリアナさんを狙っているんじゃないかと。同感だ。だがエストールにある光の大神殿なら帝国も簡単には手が出せないだろう。場所が場所だけに不可侵とされていることもある。そうだね。それにあそこなら強い神官戦士もいっぱいいるしね。ごめんなさい。私のために。遠慮なんかしなくていいよ。エストールまでは遠いし、リアナ一人じゃ危ないからね。そうだな。それにどうせ俺も当てのない旅を続けていただけだ。気にすることはないさ。ありがとうみんな。では父上、行ってまいります。せっかくの機会だ。見聞を広め、しっかり修行してきなさい。ではエルウィン殿、リアナ殿を頼みましたぞ。スコットも気をつけてな。はい、父上。よーし、じゃあそろそろ出発しよう。そこにいるのは何者だ。そこまでだ。それ以上は進ませないぞ。清流騎士団か。追ってきていたなんて。リアナ殿は我々清流騎士団が預かる。邪魔をすれば命はないものと思え。リアナ、奴らの言うことなんか聞く必要ないよ。ヘインさんの言う通りです。
帝国軍の言いなりになる必要はありません。そういうことだ。それにここは私の治める領地だ。帝国軍の好きにはさせんぞ。早々に立ち去られよ。ほう、我らに逆らうというのか。ならば力で奪うのみ。ここは私が食い止める。君たちは北へ、エストールの光の大神殿へ向かってくれ。私の心配はいらん。さあ、時間がない。急ぐのだ。領主は私が引き受ける。お前たちは娘を捕らえろ。リアナを守らないと。リアナ、俺についてくるといい。本当にありがとう、エルウィン。何があろうと守ってみせる。俺から離れないようにしてくれ。残念ながら今の私たちには清流騎士団と戦えるだけの力はありません。ここは父に任せ、急いでエストールに向かいましょう。邪魔はさせないぞ。奴らを返り討ちにするぞ。負けるわけにはいかんのだ。